2011年3月11日、東日本大震災が発生。その1週間後、サウンドハウスは支援物資をトラックに積み、緊急支援の通行許可を得て、社長とスタッフ1名が東北へと向かいました。八戸から海岸を南下し、到達したのが宮古市の太郎総合事務所。あれから8年。ある日、よいとこのプロジェクトチームが岩手県宮古市でウクレレを使った地域活性化に取り組んでいるチームが存在することを発見。その実態を学ぶため、私は急遽宮古市へと出張することに。早速現地に行ってみたいと思います。行くぞ。サウンドハウスの柴山です。こんにちは。山本さんと鳥居さんですか？本日はよろしくお願いします。今日本当にちょうど、桑ヶ崎公民館の方で演奏会しますので、はい、よかったらいらしていただけませんか？はい、ぜひよろしくお願いします。はい、何から始めたいと思います。演奏しているのはウクレレサポート協会の山本千佳さん。なんとウクレレの演奏を見るためにこんなに多くの人々が集まってくれたそうです。素敵な演奏ありがとうございました。ありがとうございました。はい、方言で歌われてた、はい、あ、まだそうそう、あの、はい、タイトル名なんですか？めっつるめっつるボロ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 。わかりました。なんか方言でアレンジすると、あ、なるんだと思って。なんかちょっと意味合いとか雰囲気違いますよね。はい、違いますね。自然が作り出すダイナミックな地形と青い海を望む美しいエリアです。こんなに綺麗なところだとは知らなかったな。山本さんと一緒に太郎地区で行われている学ぶ防災ガイドに参加しました。震災で大きな被害が出た太郎の町の当時の様子についてお話を聞かせていただきました。実際に目で見て初めてわかる被害の大きさでした。市内のライブハウスカントリーズカフェはウクレレサポート協会が宮古市で初めてライブをした場所。ウクレレサポート協会の最年少メンバーアミさん、なんと中学3年生。カントリーズカフェの常連、シンガーソングライターの美穂子さん、ブルーシーな歌声が素敵でした。今日は素敵な演奏ありがとうございました。ウクレレは何歳から始めたんですか？小学3年生からやった。小学3年生。はい。はい、ってことはもう5年ぐらいかな。はい、5年くらいやってます。すごいですね。なんかウクレレを短大生になんか教えてたって噂も聞いて。はい。なんか以前、短大でこう演奏会した時に、はい、練習会とかもあって、その時みんなでやりました。あ、人に教えるのって難しかったりしますか？少し難しい。難しいですよね。で、震災があって、で、あちこちからいろんなミュージシャンの方たちが来て、はい、元気づけてくれて、はい、だとみんなにもこう元気与えれるんじゃないかなと思って、はい、本当にせっかくこうずっと続けてこれたウクレレを通して、地域活動にも本当にさまざまなイベントでも呼んでいただいたり、皆さんと交流させていただいてます。それを今回地域おこしということで、はい、音楽を使って地域活性化、そして太郎の活性化に関わらせてもらいましたので、はい、本当にウクレレも使いながら太郎の地域で、ね、盛り上げられたらと思っているので、本当に自分の今できることとやれることで、本当自分自身も楽しいんですけれども、はい、その中で地域活動を続けたいと思っております。すごく初めまして、私の名前は、さっき言ったけど覚えてるかな？子供たちも
ウクレレに合わせて演奏会。サウンドハウスさんが震災後にね、社長様代表の方が1週間後に、トラックで支援物資を、太郎総合事務所の方まで届けてくださった方なんだそうです。本当にサウンドハウスさんありがとうございます。そんな前で今回ウクレレの奏でる素敵な音色と子供たちの元気な歌声に私まで元気をもらいました。不思議な縁に導かれて再び訪れた宮古市。若い方から年配の方まで地域の皆さんが協力し合って町を活性化させようとする姿を見て、私には何ができるだろうと改めて考える機会になりました。山本さんたちの奏でるウクレレで宮古の町はますます明るく元気になっていくと思います。優しさ忘れない。